けるな。いけねえな。全然だよな。あ、しゃあないね。あ、いけんど。町の駅か。あ、ここでなんかやってたな。ここでひだまる通院会場があったんだな。この辺は一本そこじゃないんかね。なんでございましょう。ニョロニョロなんでございましょう。ニョロニョロ物語。ああ、チンアナゴ事故ですか。はい。おい、石舞台を。はい、分かりました。アニメが分からんからいかんの。なんだろう。ここね、ジャンボ会場ですね、小次郎さん。ジャンボ会場かな。42番戦争なくそう。山本中ちゃん高橋のミキさんちゃうか。これ網赤いだろ、ミキさんほんまや。
豊かになって大海でなっとるけど、どうなんですかね。はい、じゃあ、おお、綺麗にね、綺麗に掃除してくれてますね。目の前になります。はい、高尾の方でございます。昭和みたいだね。映画館でございます。看板はまだ反対側ですよ。会場があるんだけどね。あの上の石は見たことないからね。なんか石をいっぱい張り付けて八角を踏んで、もうフラフラや。ちょっとね、中尾山古墳まで歩くのがね、ずいぶんあったんでね。よいしょ。この辺はあんまり普通は上がらなかったんですね。切るとね、綺麗な、ね、山が見えないけどね。この古墳は何やったっけ。金塚古墳やったっけ。これも大きな石棺石図あるぞ、ことを聞いとるんやけど、見られんかった。確か埋まってんねんな。これそうですよ。せやけど上のまないとと合わない、どう考えても合わない言ってるからね。その辺がちょっと分からんねんけどね。え、大きさ変えてないの。大きさは変えてないよね。ああ、これが下の方で、あれがどうでしょう。ちょっと高さが変わらんのよな、イメージがな。この高さの右左のね、分からんな。みんなが言わはる。分からへんけど、あの石はその下の石で言うと上になってるんじゃないか。ああ、三個ね。三枚ね、どうしてもね、あれね、大体ね、右の方はね、左の方はちょっと分からないんだ。ちょうど西日でございますね。ここはね、一応古墳でございます。至ってるのは、どうなんでしょうね。もう畑で見えるわね。これ5体あるわけで、1、2、3、4体しか見えるの。
何回も来てますけど、素晴らしい。これは皆さん見てください。素晴らしいですわ。中ちょっと覗いてみましょうか。電気をつけてくれてるし、最初に来た時中入らせてもらったんやけどね、下までね、1300年ぐらいのが残ってますきれいに、ね、セメントみたいです。ここはわからんか、誰もいないね。他にも江戸かもしれんな。これがね、一説によるとひょっとすると立川本じゃないかという話もしてたんですよね。ちゃんとね、1km 先、右手。